皆さん、ナマステ。日本語の UGC の EPG パチャラへようこそ。私はカナ・アニタと申します。今日勉強するモジュールの題は竜宮城の謎、中世異界訪問絵巻を手がかりにexplore the mystery of Ryugujo Castle in sea, depicted in the picture scroll of Visit to the Other World. このモジュールを記した方のご紹介を英語で申し上げます。About the author.Professor Komatsu Kazuhiko, Director General, International Research Center for Japanese Studies, Kyoto, Japan. Specializations of Professor Komatsu Kazuhiko are cultural anthropology, folklore, oral traditions, etc. 学習目的天上界、地上界とともに地下界は日本文化の一つの次元を成している地下界について知識を得ること。2、日本の神話に黄泉の国として描写されている地下界のイメージに対して日本昔話や物語に見られる日本人のファンタジーの世界の象徴である竜宮城はいかなる世界かわかること。3. おとぎ草子と絵巻物を通して竜宮城のようなキーワードとその周辺の語彙や表現の理解を深めること。4. 日本語学習者は自国の地下界あるいは海中の世界と比べて類似点や相違点などを考えてみること。本文に入ります。問題の発端、昔々のことです。浦島は以前助けた亀に連れられて竜宮城へ来てみれば絵にも描けない美しさと思った。日本の小学校の歌に読まれているようにその絵にも描けないほど美しい竜宮とはどんな世界か、先祖はどのように描いたか、これを見てみましょう。事例1、竜宮、つまり海中異界の訪問談、おとぎ草子収録の浦島太郎の物語。口外、つまり概要は次のようです。浦島太郎は単語の漁師でした。ある日、釣りと苦かったので、亀は万年という。ここで殺してしまうのはかわいそうと逃がしてやる。数日後、一人の女が船で浜に漕ぎ寄せて、自分はやんごと亡き方の使いとして太郎を迎えに来て、
姫が髪を逃してくれた礼をしたいそうだと伝えます。太郎はその女と船に乗り、大きな宮殿に迎えられます。竜宮城というところです。竜宮城というところは銀の塀に囲まれ、金の屋根瓦に囲まれた庭は、東が春、南が夏、西が秋、北が冬というふうに四季折々の風景がいつでも楽しめるようになっている不思議な庭でした。ここで姫と3年暮らし、太郎は残してきた両親が心配になり、帰りたいと申し出します。姫は、私は実は太郎に助けられた亀です。と明かし、きれいな箱、玉手箱を一つ取り出し、絶対にこの箱を開けになってはいけませんと手渡します。太郎は元住んでいた浜にたどり着くが、村は消え果てていました。ある一軒家で浦島何がしのことを尋ねると、近くにあった古い塚が700年以上も前に行方知れずになった太郎と両親の墓だと教えられる。絶望した太郎は玉手箱を開けてみる。すると箱の中から紫の雲が3筋立ち、24、5歳だった姿がみるみるうちに変わり果てて、鶴になって大空へ飛んで行ってしまいました。それというのも、この間に浦島が人間世界でとっていたはずの年齢を亀が計らいとして箱の中に詰め込んでいたのでした。後に浦島太郎と姫は浦島の明神として現れました。長寿、不老不死、3年がほど、肥沃連理のちぎりをなし、自らはこの竜宮城の神にて、僧侶が臣に命を助けられ、参らせ僧侶、その御法事、模範、よもしきのには面白きこと。東の戸を開けてみれば、春の景色と覚えて、梅や桜の咲き乱れ、柳の糸も春風になびく霜のうちよりも、うぐいすの音も軒近くいずれのこぬれ離れや。南面の見てあれば、夏の景色とうち見えて、春を隔つる柿本にはうの花やまず咲きぬらん。池の蓮は梅雨かけて、右は涼しきささなみに、よもしきの庭、
面白きこと。東の戸を開けてみれば、春の景色と覚えて、梅や桜の咲き乱れ、柳の糸も、春風になびく霜のうちよりも、うぐいすの音も、軒近くいずれのこう濡れ花なれや。何目の見てあれば、夏の景色と打ち見えて、春を隔つる崖穂には、うの花山ず咲きぬらん。息のはすは梅雨かけて、右は涼しきさざ波に、水鳥あまた遊びけり。木々の梢も茂りつつ、セミの声、夕立ちかぐる、雲間より声立て通るホトトギス鳴きて、夏とや知られけり。西は秋と打ち見えて、よもの末もこよしく、ませのうちなる白菊や霧たちにむるのべの杖、白萩がろうを分けかけて、小芋のすごき、鹿の根に秋とのみこそ知られけり。さてまた北を眺むれば、冬の景色と打ち見え、よもの子連れも冬枯れて、枯葉における初霜や、さんさんただ白鯛の雪にうむるる谷の塔に、心細くも炭かまどの煙にしるきやすが、わざ冬と知らする景色かな。事例に、越後国の菅野竜宮城海中訪問団地蔵堂演技の越後の僧の物語。口外、つまり話の概要。ある地蔵堂で一人の僧が妙法千日の写経を始めます。2年ほど経った頃、美しい女が法華門を読む僧のもとを訪れ、供養の摂取となることを申し出ます。僧は次第に恋幕の情が募り、思いを告白すると、女は妙法行、つまり法華経の講を終えれば、それを受け入れましょうと約束します。満願の日、女は腰に乗って財宝をシールし、地蔵堂は大きな寺院となります。そして僧は女の誘いに従って、錦のようなものを身につけ、海底へと向かいます。到着すると、そこにはこのようなものとは思われぬ宮殿であり、夢心地で過ごす
あるとき、女の裾から蛇の尾のようなものが見え、ここが竜宮城であることを悟り、一通りの世界へ帰りたいと申し出ます。女はそれをさすが、連母の気持ちを持って帰ったために、無効になった写経をそうに見せ、戻った後再び両方の写経を行うように諭します。僧は地蔵堂に戻ると姿が大弱となっており、それを見たお寺の僧は悶絶し、村人たちは騒ぎます。僧は地蔵に観光やしたところ、夜中に大蛇の精が割れ、人間の姿に戻りました。お寺の僧と話すうち、自分が竜宮で200年も過ごしたことを僧は知り、その後修行に励み、往生を遂げるという話です。